うわ、ええ感じやな。ローストビーフやな、ほんま。塩黒細かんねんの。塩黒のガーリックが。これやりますね。静かやな。めっちゃ肉汁出てるで。どこで出てる？あ、ほんま。油がちょっとこう。まだ早いかな。表面焼けてんじゃん。うん、焼けとって。じゃあそれで見てや。タラ缶入れる。それで結構タラになるって見て。あ、ええ感じや。これ。バリバリええ感じやん。手で、行ってみ。これ取り、よう切れんのこれ。いや、あかんの。ちょっと研いでくるわ。研いでからしょ。絶対もうこんなん半玉でもいけるで。うん、いけるいける。だだいけや。これからんこれ。いや、僕はいいですよ。急に腹痛い。あ、うまそう。もう結構焼けてるなそれ。全然いけますよ。だからだだいけや言うとるや。ここいてんの。誰か横乗ってる誰？すみません。もうちょい塩コショウいったってもいいぐらいですね。ほんま。ガバガバいってもいいぐらいです。そやろ、結構な、きつめに行っても大丈夫や。あ、今から行く？行きましょう。もうめっちゃ行っても大丈夫です。ほんま。うまそう。いや、りゅうちゃん思ってるより結構かかってるよ今。ほんま？うん。出てへんやんか。ひっくり返すのか。ひっくり返す？うん。もう次ひっくり返すわ。あ、そっち行こいけるけ？う。これをこういくし。はい。うわ。うわー、ええ色。アメリカやな。お前これまでええ。こんだけかけても大丈夫もうで。絶対大丈夫ですね。さっきも結構かけたでしょ。うわ、今盛りかかってるやん。これつまんないね。もう。あるやん。あれ、もう一個あったんちゃう？押さえたろ。火箸がこっちこう行くの。あ、こう行く。うわ、ええ感じやな。赤いで。掴むの。掴む。よっしゃ、取るのか。うん。腕。これローストビーフやな、ほんまに。どっちから行く？どこから行く？行くね。待って、これ持ったるわ。あんまり深くいったら長いやろ。あ、深すぎる？うん。浅いめに行こう。お、筋か。筋やな。あれやな。うまそう。ちょっと待って、行くね。ちょっと赤いですか。お前なかなかいいとおらへんね。これをもう一回網で焼いてもいいし。味付け塩コショウのが。ダッチの分もこうもうあれちゃうか。あれ、なんとな。見てこれ見てこれ。玉ねぎなんどうも。これもこのこれで。へえ。どう？どう？これいけるね。いけるか？これどもギュッと2人ギュッと片一方どうしたらいいですか？恋人つなぎさっきも普通。ちょっと待って、男ばっかりや。入らないへんやろ。僕押してません。うわ。ちゃんとする。